きげんよう、さきのです。今日はですね、こんな感じでお送りします。何をやるかというとですね、フォトジェニックなかき氷を作りたいと思います。よくね、今の時期やっぱりインスタとかで流れてくるというか見る、あのすごいかっこいいフォトジェニックなインスタ映えって感じのやつを作りたいと思っていろいろ買ってきました。で、私ね、本当に暑いのが嫌いなの。なんか私、平均温度が本当に37度常にあるぐらいのなんか太陽の持ち主なんですけど、だからね、夏が多分人一倍苦手なんですよ。だから今日は家でできる涼しくてね、美味しいかき氷を作っていきたいと思います。それではスタート。はい、じゃあね、材料を紹介していきたいと思うんですけど、レモン味のかき氷用シロップとマンゴー味です。すっごい美味しそうだなと思ったのが、宇治抹茶のマイシロップっていうなんかちょっと高級なシロップですね。これは練乳と黒蜜、これはね、いちごとメロンのかき氷シロップです。と、ここにいるのがマンゴーのシロップ漬けと白桃の缶詰ですね、2つとも。でもね、本当にびっくりしたんだけど、買った後に気づいたのが、私あの缶詰を開ける機械が持ってないってことに気づいて、これ永久保存版になると思います。オレンジ、キウイ、緑のやつね、あとレモン、本当これ買っといてよかったと思ったのが、あのゼリーですね。しかも同じマンゴーと白桃買ってました。あとここにあるのがですね、まあ後で説明するんですけど、白玉ちゃんです。白玉、さっきね、これしかも手作りですよ、さっき作りました。と、あんこってことで、私は粒あんよりこしあん派なので、こしあんを買いました。かき氷機ですね。これ別に全然高くないけど、割となんか普通にふわふわのやつができると思う去年の記憶なんですけど、まずフルーツから切りたいと思います。まずオレンジを切っていきます。こんな感じで切ろうかな。ちょっとカスカスなんですよね。なんか冷蔵庫に入れてたらちょっとカスカスになっちゃったんだけど、はい、こんな感じで、なんか横っちょにね、こうポンポンと置いたら可愛いかなと思ったから、こんな感じで切りました。キウイはこんな感じで、あー、これどっちか硬いからね。レモンは輪切りにします。はい、フルーツを切ったので、次はじゃん、これについてた専用のカップにあの氷を作ったので、氷をね、ガシガシ削っていきたいと思います。で、一度レモンをかけます。なんかいい感じのグラデーションになってるんですけど、フルーツをのせていきます。ゼリーを少しだけいいとこだけ取ってのせていきます。涼しげ、ゼリーが涼しげ、あ、いいじゃん、いいじゃん。ちょっとなんかラーメンみたいな効果で、レモン、そしたらマンゴーを入れていきます。トーラス。意外と色薄いのね。じゃ
じゃーん。インスタ映え映え。ここにね、生クリームを乗せたいと思います。これね、ちょっとさっき紹介するの忘れちゃったかも。生クリームを買ったんですよ。ホイップクリームだね。ここに生クリームを入れます。ちょっと待って、え、長っ。次はですね、みんな大好き、私も大好きな抹茶のかき氷を作りたいと思います。はい、削り終わりました。もう私も手とか絶対した筋肉痛なんじゃないかなってくらい疲れちゃったんですけどこれはちょっと期待できるんじゃないかなと思ったので、先にシロップをかけて味をしっかりつけて、手作りの白玉を横っちょにのせます。こんな感じですか。あんこ、いい感じになれ、いい感じになるのだ。もういいんじゃない。なんかちょっとあれって感じ。練乳かけます。うん、そしたら生クリームをこのちょっとへこんでるところを隠すようにつけます。なんかさ、この形がさいいんだけどさ、これがない方が多分なんかピニョってなっていい感じだと思う。で最後に黒蜜、もう君に決めたって感じ。最後にね、ちょっといい感じに締めてくれ。できました。こんな感じで2つ、ちょっと大きさがね全然違うんですけど、どっちがいいですか。こっちか。もうほら、タカのフルーツパーラーですよこれはいや違う、千疋屋かもしれないはい、こんな感じでできました。まあ本当にもう千疋屋に、もう何、超高級和食店に出てくるやつができました。あ、いい感じいい感じいい感じ。いただきます。続いて結構自信作なんだけど、ちゃんとあんことクリームと氷と白玉を一緒に食べたいと思います。イエーイ、いただきます。